島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップでまた日本ペイントボールここで第4マッチの審判をご紹介します。主審中島真相、副審東島正恵、以上の2名の審判を担当いたします。選手のご紹介です。九州カリーナ中森モナル選手は2022年ビッグトーナメントダブルス優勝という成績です。対する日本ペイントガレーズ柴田真希選手、2025年 WBC フィーダーオーチェックスロベニア女子シングルス優勝、女子ダブルス優勝、WBC フィーダーマビーチェブンチェコ女子シングルス準優勝、女子ダブルス優勝という成績です。中森 VS 柴田、ファーストゲーム、中森とスタート。ラボ
ネット6-7。7-8。セカンドウェイ、柴田とスタート。ランド。
サードゲーム中森ヒットスタートラブレフラフト
フォースゲーム柴田トゥサーブラボー。ワン、スリー。
6. Nine, 8.
2ラ6走6-7